ありがとうございました。長きにわたってずっと参加していただいて大変だと思います。ありがとうございます。私は、はい、パナソニック教育財団の赤堀と申しますけれども、まあ、ずっと聞かせていただいて大変多くの示唆をいただきました。本財団のですね、私が思っている目的ですね、研究助成の目的というのは、多分この助成をすることで教育が良くなるであろうと、教育に効果をもたらすであろうというのは、まあ、誰が考えてもそういう目的なんで、この仮説は極めて難しい。アメリカの論文でもそういうことを書いてます。よく教育研究と医学研究は対比されます。医学研究というのはですね、ご存知の通り科学技術をベースにしているわけですね。まず動物実験から始まります。動物実験でこの薬品を使用した群とそうでない群を実験計画法に基づいて統計的に有意差があるかどうかという検証をもとに、次は人間に対する実験である。次々といわゆる処方と呼ばれるものを考えて、そして人間に適用して病気が治ったといういわば伝統的な科学技術をベースにしたそのいわゆる解決手法というものを確立したわけであります。ところが教育というのはどうなのかといったときに、そういった科学技術をベースにし、研究をベースにし、それが人間の営みである教育に役立つという保証はないのではないかという論文がいくつかで指摘されましたし、そういう点で木原先生おっしゃるようなエビデンスは何なんだと、教育におけるエビデンスは何なんだという問いかけがずっとなされてきたということも確かでございます。で、そういう中でですね、この研究助成という考え方はですね、実践というものを真正面に捉えて、そして、しかるべき、まあ、専門家がアドバイスをすることで教育効果は上がるであろうという仮説を立てたわけです。で、これはご存知の通り、大学には科学研究費という研究費がございます。で、しかし教育系に見る限り、その科学研究費によって本当に実践が役立ち、そして現場が、の問題が解決したかというと極めて疑問な点多いと思います。例えば大きく言えばいじめ不登校、そしてもろもろの、いわゆるビッグな問題というのは全く手がつけられなかった。これは医学部の教授に言わせると、教育というのは一体何やってんだという言い方をされる時もあります。本当に科学技術が結びついてちゃんとしたエビデンスをもとにアプローチしていくという方法はできないのかという、そういう批判を受けることもあります。で、ただし私どもの、まあ、これは私もそう思っているんですが、本当にこの教育研究、実践をフィールドにした教育研究をすれば必ずそれは役立つのであるという仮説を持ったわけですね。それでなければ助成する意味はないわけですから。ただしそこに差があります。ただし医学部とは違う、医学とは違う質的な差がある。一つは量的なのか質的なのかという差であります。今日の多くの実践報告もかなり質的であります。ご存知の通り質的アプローチというのは今注目されておりますけれども、質的に子どもたちがこういうふうにして理解できた、そして こちらを向いてくれた、そういういわば質的な違いというものが量的な違いあるかと思います。それともう一つは極めて大きな要因があるということであります。実験計画のようにですね、他の条件を全く同じにしてある要因だけ A と B というふうにいわゆる統制群比較群というアプローチはどうしても取れない。第一、教員が、違いますしね、午前と午後では違うし、先生によって違うし、いろんな要因を加味しながらやらざるを得ないというのが、これが教育の実践というフィールドであって、決して A 群 B 群そして条件を同じにしてという実験計画に基づく実験は我々はできないし、また、教育関係者もそれも望んでいないという中でエビデンスを求められているのが現状であります。で、そういうことを考えるとですね、量的のみならず、場合によって学力の量というのもあるかもしれませんけれども、質的で十分、そしてそれが本当に役立つならば、質的でいいではないかという一つということと、それからかなり多くの要因が絡むということですね。学力が上がった、 ICT を入れたからなのか、いやそうじゃない、子どもの能力が上がったから、いや先生の教え方が良かったから、あるいは環境が良かったから、
あるいは外部に発表しようとしたから意欲が高まって、学力が上がったんだということも言えるし、いろんな因果関係がですね絡み合ってるんですね。ということを考えるならばですね、この教育の実践の難しさです。でそれは初めから分かってます。分かっているけれども、しかしそのことによって必ず教育は良くなるのではなかろうかという仮説のもとにやっている研究だろうと思うんですね。で今日の発表を聞かせていただければ、例えば特別支援学校の中で字を大きく写しました、そうしたら子どもたちがここに分かりました、見てくれました、それで結構だと思いますね。私かつて松下の研究所が、アメリカですか、これは下田さんに聞いたかもしれませんけどね、特殊なスピーカー、スピーカーですか、なんかあってですね、まるで耳元で聞こえるように大きな声で教室で聞こえるようにしたら学力が上がったというアメリカのデータあった、聞いたことがあります。極めてシンプルだけども大きく見せることで、大きく耳元で聞こえることで子どもの理解力が増大するのは、これは立派なエビデンスだと思うんですね。でそういうものを積み重ねていただいて今日に至っているんだろうと思います。それともう一つ、私が感じましたのは思考力という言葉、これはいろんなところでアドバイザーの先生はおっしゃられましたけど、今我が国のご存知の通りの学習指導要領で、思考力、判断力、表現力といったもの、これはピザの学力の、関係上ですね、どうしてもコンピテンシー、要するに能力として見えない能力だけ、学力、能力だけれども、その力を養わないとこれは来るべき21世紀には太刀打ちできないんだという、そういう関係のも出てきたんだろうと思う。でもよく考えてみました。今日のご発表を聞いてですね、なるほど、その思考力というのは結局情報活用論とかなり近い部分がある、と情報をいかに収集し判断しそして表現していくかというそのプロセスというのをもっともっと突き詰めれば、これは思考力に関係するのではないか、そういうカリキュラムの研究された学校もありますし、あるいは思考の可視化という方法論でそこに迫った研究もありました。いろんな面で、質的ではあるけれども本質に迫っているのではないかということは、私の一つの結論はですね、多分教育研究をすれば教育は良くなる、これは因果関係があるんだという仮説ですね。科学やあるいはその医学というのはきっちりした因果関係のもとに、やってきたわけですね。しかし教育もまた人間の営みではあるけれども、それは単に偶然性だとかそういうものではなくて、きちっとした、あるいはそれは誰にも分からないかもしれないけど、少なくとも目に見える形の因果関係がどうもありそうである。そうするとこれからもぜひこういったですね、実践と、そしてアドバイザーの先生方がアドバイスを与えながらですね、因果関係があるんだというふうに私には思いました。で、ますますそういう面でこの研究助成という制度をご利用いただいてですね、いわゆる日本の、学校教育をより豊かなものにしていただけた。ただ要因がいっぱいあります。先ほど申し上げたように、公開事業であるとか、あるいは組織の作り方とか、木原先生がうまくまとめていただきましたけれども、そういう中で教育を良くしていくという点でですね、この研究助成が役に立てば大変嬉しいなという、そんな感想を持たせていただいて、今日は大変良い勉強させていただきましたので、お礼を申し上げて、まとめにさせていただきたいと思います。ありがとうございました。